sekolah negeri SMA SMP gabungnya. Hai. Pangkat mengilas tiang kulit kuning. Oke, kita mau lanjut ya. Tadi kita udah habis makan siang. Sekarang kita mau lanjut ke sekolah. Sekolah Negeri Fukuyama. Sekolah berapa ini? Ada nomornya enggak? Ada ya? Kalau di Indonesia ada. Sekolah ya, 63 atau enggak berapa 20. Jadi sekarang kita mau ke sana nih. Nah, udah sampai ya, mau jelasin ajarin mereka tentang sayuran Indonesia. Tapi kenapa saya melihat Nai ini? Tahu artinya? Sekarang. Kameraman. Sona? Kameraman shiteくれる って. Sona, kameraman kyo. Sashiburi. Sashiburi kameraman. Hai, ikimashou. Suaminya mana? Nanti datang juga. Suaminya nanti belakangan. Mm-hmm. Oh, dia jadi saya jadi apa? Saya berarti. Ya, itu artis. saya dosurui mal. Wakanai. Jadi sensei. Hai, nah, ini sekolahnya nih. Sekolah. Oh, ini sekolahnya ini. Ya, ini. Ada orang sekolah enggak? Baru itu kan ada orang sekolah. Banyak nih, Mita. Oh, ya bak, kunai kok. Ya bak. Ya bak ini. Koe nano tame ni? Hah? Eh, iru. Tai. Oke, kita mau masuk. Nih, moto gakona nih. Oh, ini ada project sayuran Indonesia ya. Indonesia. Ini terong nih. Ya, terong terus ada anu singkong. Terus ada anu apa kan? Lemon grass. Apa kan sereh? Ada bajil ya. Nah, ini kemangi. Terus koneksi Mas. Ya, sensei do. Hai. Jadi, こっち の畑よ. こっち来て集合。Jadi seperti yang gue bilang, hari ini kita mau memperkenalkan sayuran Indonesia kepada anak-anak sekolah yang ada di Fukuyama ya. このプロジェクト若いファームと福山高校とコラボしてて、もうすぐこの Neo Japan というYouTuber Indonesia から、はい、で、それでNeo Japan どうぞよろしくお願いします。パパがね、こんにちは。はじめまして、Neo Japan と申します。でも本当の名前はリアンです。リアンさんです。リアンさん。ネオ、もし呼ばれるなだったら、ネオだけで OK。フォローネオです。で今日は若いファームと一緒にこの学校なんだっけインドネシアの野菜紹介しようって聞いたんですけど、それはすごいいいなと思ってるから、それを私も応援したいなと思ってインドネシアに日本の高校生がそのアジアの野菜を頑張って植えてるっていうところに環境しているようです。そう、多分それを皆さんインドネシア人たちが見たらすごい嬉しいだと思うから、インドネシア人が多分すごい喜ぶコンテストだと思うんで、だから今日よろしくお願いします。よろしくお願いします。手で掘ろうか。はい、では早速はい、キャッサバを掘りましょう。何カレン、シンコン、もう下手くそになってる私。はい、どうぞ。皆さん、骨折さん、骨折です。そこね、取るときにね、はい、代表いいです。若いファーミーの探究活動をしています。自分らは、アジアン野菜を中心としてインドネシアの文化をみんなに広げたいと思ってこの野菜を育てています。今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあ誰がこの人？はい。はい。じゃあもうジャブス。Mau dicabut ini? Ya mau dicabut. Terus kalau yang kita nanti mau makan. Let's go. Hai, Are, let's go. Wow, Kimi, karena kecil. Hai, let's go. Ya, kita tambah dulu sih. Ya, Neo juga. Hai. Oke? Oke. Neno. Neno. Ini sedikit kurus ya. Oh, ありがとう、教えてあげんとかみたいな。いや、ini nanti Bang Dian yang kasih dulu. Gimana cara これやり方はね、テキストね。
まあ、適当なんだけど。こちらよりか、これは別にこんな感じ。はい、じゃあどうぞ。やってみよう。一本ずつ、一本ずつ。一本ずつ。おお。いいね、いいね。どうぞ。斉藤さん。じゃあ一本ずつ。誰が一番でかいの君に。はい。やばい。kalau begini senang kita itu bertani dengan anak-anak muda itu kita tuh merasa senang, happy kita. Karena kita melihat yang bening-bening. Bagaru? ナイス。ナイスいいよ。このぐらいで全然足ります。それ挟んで。実はね、芋だけ食べるっていうことじゃなくて、葉っぱも食べれますね。で、こんな感じの、やり方、ソルの葉っぱ。そう柔らかい部分で。って。一番若い、一番上のトップのやつ。一番トップのやつの。じゃあ試してみて。パンも食べるんよ、これ。そう。知らんですか。これは魚と、インドネシアとかアフリカとかで食べられてる、この葉っぱが。食べれる。はい。そのぐらいで。全然足ります。はい。はい、持ってて。これもちょっと切るんじゃない。1点2立てるんじゃない。もうビキン。Kita mau bikin teh pakai serai. Serai ini ya? Iya, serai. Oh, serai. Oke, jadi di Jepang itu nyari sayur begini itu susah banget. Nihon kore, honto ni sagasu no wa mo muzukashii desu ne, kore. Dakara watashi Kyoto kara kite, kore no tame ni mo arimasu. Ne? Bikin sayur. Kita, apa namanya, dikenalin sekolahnya. Mau di setiap kelas gitu? Iya. Maji? Bukan, semuanya yang apa yang ada di sini. Oh, baru sama kita. Sama anak SMA-nya ya. Oh, yeah. Siap. Kita cari yang paling cantik. Musik. Let's go. Kalau masuk ke dalam ini, ruangan habis. Oh, kore de nani? Ini untuk orang-orang cacat jadinya. Oh. Terus ada, apa namanya? Oh, selesai? Iya, masih dia. Sendal tuh. すごいね、初めて私。学校入ってるから。初めて高校、学校で。そう。だから、入り方わかんない。これですか？そこでいいです。そこで。あ、そのリバーはリバー、誰リバー？ここ入ってください。これはここ？マジでわかんない。面白いね。デュー、リアドゥ、クリシャンにあった。おー、スラブダタンニュージャパン、マカイパン、マイ。ありがとうございます。それ合ってる？合ってる。下手セルフィーどれ？OK。ini piala-pialanya dia ini. Nanti bakalan dijelasin ya. Wah. Cantik banget. Tadi jus. Ini. Sebelah Quran sekolahnya. Oh. Ini apa namanya sekolah SMA-nya seperti ini model ininya. Ada gedungnya, terus ada lapangan untuk ke macam-macam. Oke, let's go. Semoga kita menemukan jodoh di sini ya. Ini ada lift. Enggak ada lift lagi. Lihat nih, ada liftnya. Sekolah semua ada lift. Bisa. Oh, drama mitai. Japanese drama ya. Bagaimana lihat dong di belakang ya? Japanese drama ya. Sorry. Drama. Yo. Hello. Okay. Dia lagi buat sekolah dia di. Drama jawab. Gila ini, gua excited banget ya. Aku juga sama Mita. Oh, Mita kok.
友達だから友達だからすごいスリッパに履き替えて、あ、これじゃなくて、はい、アナザースリッパにまた履き替えて、アナザースリッパに、jadi ada sandal yang lain lagi ya. Kuping pra, hai. Jadi kita ini tidak pakai slipper ini kita ganti. Lengi putu nih kita. Pap. Kok ikut gue cek? Cek mata. Oke, di sini kelas masak. Kelas masak ya? Iya, tata boga. Ini oh, ini ruangan tata boganya. Homma ni. Nampak kita yang kata. Kita yang kata. Kita yang kata. Dora mampu nak kaji. なんかあまりないね。金持ちの高校ぐらい。そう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 。ジェリーにクラスマサや。Yeah. ね皆さんこうあのクッキングの部屋ですね。何の料理？日本の料理？海外の料理？どっちもどっちも勉強してる。キャッサバティーから作る。あ、レモングラスティーから作る？みんな料理できる？まあいやまあ。ああ。オッケーオッケー、これからじゃあレモンラスティー教えてください。はい、じゃあまずなんていうかな、じゃあビスミラ、あ、まずまず、まず手洗う、まず手洗って、手洗って、お、北門ビレモングラスに皆さんこれみんなインドネシアの料理初めてですか？楽しみ。え？アルボスだあれだけど大丈夫。先生も初めてですかインドネシアの？初めてです。これめっちゃ美味しいよこれ。一回だけ試食します。ああ。すごい。さつまいもみたい。ああ。マッシュポテト。これ飲める？飲めます。飲める？日本グラス飲める。まあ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 。飲みたい人？まあ飲める飲める。全然飲める。みんなここで飲める？学校。いや自分が。自分が。ああ。そう日本の。ジャパニーズ。セレよね。Wah, melihat kita tour sekali keliling sekolah kan? Maka iya, karena ada sebenarnya aku. Ada cewek. Ini just salah satu cara di Jepang dalam memberikan pisau. Jadi tidak boleh begini cara ngambil apa ngasih pisau, tapi harus dibalik begini. Nihon de no bōchō no watashi kata wa ime indonesia. いつもね、包丁欲しいって言ってたら、こうなの。だから、ここで学んでから、こう、こうなの。おい、すごいね。itu salah satu faktor penting juga。OK、じゃあ、mulai aja。siapa yang suruh potong dulu? Dari、oh ya? Dari ga yari yari tanko? Wai, PS な、泣いてないぐらい。短くなってしまって、そしたら全部いける。全部いける。準備でいいか。ルムディアサヘッド。じゃあ、はい。ちょっとハサミで。ハサミの方が。全部だったら、からが。ナイス。さすが先輩。gua lagi ngajarin dedek-dedek. Oke. Atau ada ini gede kok. Ini malah tema. Aduh. Ini manfaatkan. Manfaatkan kesempatan.
setelah kita panen singkong sama apa namanya serai tadi, ini kita langsung masak di dapurnya nih. Setelah kita panen serai singkong, kita panen ciwi-ciwi. Kita lagi masak, gua happy ya. Gua senang kalau diajak sini-sini ya. Ini bukan perindapan, jadi harus clean and clear. Kita sekarang mau bikin teh serai. Wow. よっしゃー、入れましょう。あとは水入れましょう。これにキタモラブシコン。今からキャッサバを茹でます。で、このキャッサバを、剥ぎ方を案内します。で、次はこのキャッサバいっぱいあるんで、皆さんも体験してもらおうと思ったんで、はい。キャッサバの剥ぎ方。そうそう。このキャッサバは一つ多分皆さんは知ってるどこの国かっていう いっぱい食べる人が。という話で、ほとんどはインドネシアだったら昔をなんかご飯がないところでそれでキャス芋を皆さんみんなを食べるんですけど、でまずここをあとこれ根っこだね。でここをなんか硬いところで、これをすごい木になるんで、でこれあんまり食べれないんで、でここからを柔らかい部分で切るんで、こんな感じ。品種はいろいろ品種があるんですけど、黄色と白もあるんで、で今回は白いやつも食べるんですよ。でこの切り方をあんまりでかくはしなくて、ちょっと、お好みぐらい切るね、サイズが。でこんな感じのサイズ。これは線が引いて、でこの真ん中に線が引いて、でこれをすごい簡単に剥ぐ。そうそうそう、こんな感じのスルーッと剥ぐんで、そうそうそう、こんな感じ、きれいに剥いでる。でもそのままも食べれるよね。そうだね、もしこのままって、これも食べれるじゃん。袋の中はそのまま、そうそうそう、まあなんていうかな、そうそうそう、生もできるけど、でも生より茹でた方が美味しいという話、はい、でもちろん皆さんどうぞ体験してみてください。どうぞ、誰向いて向いて俺もじゃあ、はい、みんなに行こうと思って、二人でロマンティックやん、はい、これ皮をちゃんと食べて、どうぞ、はい、体験してみて。あ、すごい。はい。おお、すごい。すごい。すごい。はい。簡単。簡単やね。超簡単。これ美味しい。おお、おお、うまい。どうぞ、これめっちゃ。Pakai ini kita bikin stempel pakai ini, pernah enggak di sekolah? Oh pernah. Kasih tahu. Bagus kan ini gua. Bagus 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 bagus. So, 小学生する時の。まあどうするんだろう。これはね、スタンプ作るできる。一緒一緒。そう。日本は初めて。そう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 。そう。日本も一緒。それはね、湯気So, minasan, jadi ini mereka ini sedikit seperti shy, sedikit malu, atau begitulah ya, namanya anak muda sedikit shy. Oh, jadi singkong keju. Is it Thai or is it? Yeah, ada singkong keju, ada singkong mayones, singkong gula, sama ini, kolaborasi Indonesia-Jepang. Nice. Singkong miso. Dapat rasa apa? Belum try. Oke. Pokoknya gue sekarang lagi nyari yang paling cantik. Ini palingnya cantik kayaknya. Kalau di buka maskernya ya. Enggak apa-apa. Selamat datang di New Japan. Di New Japan. New Japan. New Japan. Daijou, daijou, daijou. Kita kara futto suru mae ni sono machinagara ne. So so so. Chotto Dian san
どこから来たんで、インドネシアどこから来たんで、今から説明する。そうですね、で実は2人は同じ時間なんですけど、ロンボーク島っていうところがあるから、こちらです。皆さんどうぞ見てください。インドネシアね、たくさん島があるんでね、多分日本みたいなね、はい、島が多くて、とみんな大体バリのしか分かってないよね、知らないよね、うん、バリってどこの辺にあります？これ地図見ると、バリ、バリ島、バリ島、ここやね。とロンボクっていうのはこの辺、私がここに住んでる、とロンボク島っていう同じファミと同じ島よね。そうですね。家も近いよね。はい、家も近いけど家も近いよね。まあ州都ってロンボクでマタラムって州都でなんですけど、その近いんで、はい、本当に近い、本当に近いね。多分これ3時間。インドネシアの州都はジャカルタ。ジャカルタ、はい、ジャカルタや。県庁所在地って言うんですかね。そう、東京みたいな街、これたくさん大きな建物、高い建物がある。でもロンボクはまあそんな建物はない、ね、ここでだから普通のなんか自然なところ、リゾートっぽいなところになる。そうそう、観光地ね。はい、いいよ、こんな感じの入り方キャッサバ茹で方はこんな感じです。これだけ、はい、どっちからでも適当なんです。僕右からやりました。あ、そうですか。はい、じゃあできたのがあるので、できたので、はい、うん、ガチレモン、めっちゃレモン、色こんなんだ、バリレモンになる、めっちゃレモン、はい、このパーティー、ネケタラギーワンダイス、シャシャラ、色出ましたね。イエーイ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 、君も飲むか飲むか。俺キャッサバがいいよ。jadi ini semuanya ini beda kelas semua. Iya, beda kelas semua. Tapi kelas satu gitu. Ini kelas satu. Kelas satu, ya. Besar besar. 1年生だよね。はい。何クラスある1年生って。6クラス。あ、semuanya 6クラス。あ、それでみんな別違うクラス。別々の、そうそうそう。Oh.でもレカピリ、イタリアン様インターナショナルみたいな。あ、ケタモテ。なんで、あっぱばさ、パタニア、カタパカモ、プタタリ、ディガン、パタニア。なんで、あ、いいよ、マスクつけても。いや、そのままでいいよ。開けても。なんでこれを、そうそう、ちょっとインタビューして。選んだですか。なんで、このコースを選んだ。そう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 。なんでみんな、これ、なんで、これ選んだの。なんか魚とかあるよね。プリカナンとかあるやん。先生、何があるんでしたっけ？探求コース。探求コースは、デニム、ジーンズとか、それから、お酒とか、それから、商店街、ショッピングモールとか、いろんなバリエーションがあるんです。はい、食べ物だけじゃないです。福山のいろいろな産業、お店工場を選んで、調べる。それ先生が選ぶですか？自分からやりたいよって。やりたいよって。ってよ、おだからそれ私知りたい。はいはい、はい、どうぞ。それ知りたい。なんでみんなこれやりたいと思って、この見てみたいとか、なんでだろう。インドネシアに興味があった。って言って。インドネシアに行きたい。いや、みんなで。はい、みんな行きたいってこと？インドネシアのこと知り、興味があって調べてみたいと思った。あ、うん、そうだね、まず pertanian とかね、これからね、はい、頑張ってください。なんで農業この興味があるんですか？なんかインドネシアの野菜をあんまり知らなくて、もっとなんか知ってみたいなと思ったからです。素晴らしい。さっきはインドネシアの野菜をすごく興味があるっていう話。あとは、はい、国際交流に興味があってこのグループを選びました。国際いやリアペンゲンダウドインドネシアの以外は違う野菜とか。
国とか勉強しないんですか？まずはまだインドネシアだけ。インドネシアとか英語とか。英語とか。勉強する。英語喋れるのみんな？英語を喋る人。英語喋れる？英語喋れる人。No。No。お前喋れるじゃん。英語喋ってみたい人。はい。いや、学校に実はね、私昔日本語勉強する前は英語もペラペラなんですけどね、日本に来て喋る人いない、日本人なんかだが周りの人は誰と喋るのとか英語ないならないいないから忘れたい。だから日本人が英語なんか勉強してほしい、もっとみんなと喋れるようにって。からいろんな国に行ったら英語できたらもう OK みたいなね。喋れるよみんな。 Do you speak English? Yeah? A little bit? Just a little bit. How old are you? 16 years old. Oh, 16 years old. You? Yeah, me too. Me too. You? 15. Oh, you? 16. You? And you, how about you? 35. どうぞ。Please. Oh, you are okay. I'm sorry, ね。English cafe, Okay, first we try singkong with miso, yeah? Miso. We try singkong, the cassava. For curry, no? Hey, Mina, do you know the Indonesia 語この cassava? Yeah. わからない？このインドネシア語で。インドネシア語誰？知ってる人？聞こえない。知らない。インドネシア語。何で？英語を入れてる。おし。新婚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 。大根。大根。大根じゃない。新婚。新婚。新婚。オッケー。どうぞ食べてください。新婚病子。新婚病子。新婚病子。新婚。合唱。合唱。合唱。なんで味噌汁をつけるの？インドネシア語、日本語掛け合わせたかった。掛け合わせた。あーえーえらーい。オーケー、どうぞ。スインコン、スインコン。はい、合唱。トライ。いただきます。はい。食べたらは面白くないんですけど、どうぞ。どう。ニョージャパンで話してみてと。まず食べて。まず食べる。なかったら私。あ、オーケー。おお、うまい、うまい、グッ。じゃあ食べてみて。本当私味噌汁しか飲めないね。で開けてみて。私初めて味噌とこれ。味噌の進化。味噌の進化よ。ありがとう。熱いこれ。いや、冷たい。冷たい。美味しい。で、微妙。やっぱ合うて合うて、バリうまい。じゃあどうぞ皆さん、味噌と食べてください。味噌じゃない。味噌したい。味噌ください。お客さんやめてよ、お客さん。そろって、そろって。先生にそろって。
みじみじおいしそう。どうキャスタバ。おいしい、おいしい。で、レモングラスティーはどうですか。おいしい。どうですか。あれ、お茶余ってない。お茶余ってない。お茶はどう。お茶余ってない。3、2、1、はい。はい、そうだね、さっき言ってニュージャパンがディアン君から、このレモングラスティーを健康のためにっていう、インドネシアだったらいろいろいい体にっていう話で、そうで一番インパクトが高いっていう話で、ここに見てね飲める水やめたっけすごい一番なんていうかな気持ち悪っていう、なんていうかな、ムカつき、そうそう、ムカつき、ムカつき、ムカつき、ムカつくじゃん、ムカつくじゃん、ムカつきを、これをそうそう、車とか用意したりとかね、これを飲んだらっていう、ちょっと治るチーズと、味噌と、あ、味噌チーズ、あとなんだっけ、さっきあそこのチーズな、マヨネーズ、どっちが一番ベスト、高食マヨネー新婚、新婚チーズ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 、はい。で、ネオジャパンが今質問で、はい、どうぞ。誰に、はい。まあ、ネオジャパンじゃなしにもインドネシアとかも全国、なんでもインドネシアのとこ、はい。あ、いいよ。どうぞ。OK。日本語でいいんですか。名前は平松山田山田山田。はい、どうぞ。え、なんで YouTube を始めたんですか。そうだね、その質問たくさん、なんで YouTube 始まるっていうの、なんか昔日本に来た時にもともと私実習生の3年間働いて、それ終わってからもう1回日本に来て3ヶ月で何だっけ、観光ビザで来て、あの時はまだ仕事はまだダメだから、そのビザでね、だから何にしようかなと思って、だそれで私インドネシアでもともとガイドやってる、日本人のガイド、そうサーファーしたり、なんで向こうやろ、なんで向こうあえてこっちだよ、はい、サーフィンやったりとか、海や連れて行ったりとかね、だからそのスキルがあるから、日本に来た時に友達作るのは私好きやね、新しい人と会って喋ってとか、それは YouTube やる前には私そんなこと好きだね、だからこれは面白いよなと思って、もしこの文化とかインドネシアに紹介するとと思った点、だからそれをちょこちょこ携帯から始まって、この前は iPhone7 そこから始まって何ヶ月1年ぐらい携帯でやってて、やっぱりインドネシア人 の方がたくさんすごいね、私知らないことが私のチャンネルからみんな知っているになってるから応援してくれる、もうちょっといい動画撮ってっていろんなことやってって、だからそこからスタート、いろんな人と会って、こんなみたい皆さんの文化とかご飯食べさせたりとか、そういうすごい私なんかいいなと思う、 YouTube だけじゃなくて友達作るのも楽しいよ。おー本当に問題っていうのはなんか自分も思ってるのは日本人はね、イメージが友達作るのは難しいよね、イメージが。なんかクラスの人たちばっかりのしか仲いいになってるのは、別の人にはもうどうでもいいじゃなくて、なんかちょっとそうですよね、もういい、おはようぐらいしか言わん、壁がある、そうそうそう、それは私が好きじゃないで、だからいろんなところに行ったり、勝手に私
ハロー、こんにちはとか言ってるよ、私。あの日本人でも。多分日本人が、なんだこの人って怖いなって、多分そう思ってるけど、でも自分自身が、それは私が挨拶したいから、私が日本に来るから、皆さんと友達作りたいから、私から始まらないとできないと思って。ね。だからそれ、多分私、日本人みんなそれしてほしい。ちょっとウェルカム、オープン、心を開けて、あの皆さん、知らない人とか。でも、やっぱり知らない人っていうのは、なんか、悪い人とかいい人分かんないじゃん。でも、自分から、自分の自身から、私、あの、なんだろう。途上げた場合は、いいことを目的にして。だから別に、それいいと思うよ。OK? OK! そんな簡単に日本人と友達作れるよね、すごいねってみんなそう思ってる。なぜネオジャパンっていう名前にしたのか。OK もともといろんな YouTuber がいるね。インドネシア人の YouTuber が日本にいるのはたくさん多い。でみんなやっぱり自分の名前で使ってる、本当の名前で使ってて。でも私があの時がネオっていう名前がプレイステーション1知ってる？はい。やってる？あ、知ってる、知ってる、知ってる。それ、クラスバンディコっていうゲームがある。うん、その、ダッタネオっていうキャラクターがいる。私、ちっちゃい頃からずっとそのキャラクター使ってるから、ネオって使いたい。でも、私、日本に住んでるから、ジャパンつける。だから、ネオジャパンがいいのかなと思って、だからずっと。ただし、ニューワン。ネオ、ニューじゃなくて、ネオジャパン。新しいこと。そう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 。はい、味噌ミックス、味噌ミックス、ありがとうございます。これは半分しないと。ini sambung dari dia makan miso tadi, ini sekarang ada kejunya. Harus setengah bukan? Coba rasa dulu, belum dirasa nih. Itu sih enak ya. Oishi. 福山市の印象を教えてください。もう一回。福山市の印象。福山市の印象。印象。イメージ。いや、イメージ。福山ブルンベ。実は私福山行ったもう2回よね。はい、私福山ってよく渡るだけね。広島、福岡とか、福山、そのカステルしかは知らない。その駅の近く。で、ここに呼ばれるのはファミリーがこっちにいて、今最初のイメージが田んぼしかないと思う。なんか見た目で、まあ、すごいなんか京都と比べると多分この辺が町じゃないのかなと思って。え、町はね、ファミリーのところ。まあ町ではない、でもまあちょっと田舎っぽい。そうですね。でもなんかすごい広い道も、なんかあと京都と比べるとなんか動きやすいね。ここと、ね、あと道も綺麗だし、先川から渡ったら自転車で行ったらいいなと思って。芦田川ね。芦田してる。芦田川、そう、リラックスできるっていう場所。そうそうそう。でのあんまり忙しくないみたいな感じな街よね。わかんないけどね。そうそうそう。でも一番でかいのはね、新幹線が止まれるよね。そうそうそう。富山バーゲスよ。私、福山の日本人の友達いない、前。今はもうできてる。みんなもできてるから、もうね、この学校。そうそうそう。おー、嬉しいです。ありがとうございます。見てこれ。これ見て。テレビ。まだ使ってるこれ。多分、あそこにある。じゃあ日本だよ、こんなテレビ使ってる。やばくない？ね、普通も使ってんだけど、インドネシア絶対使ってないよ、今。ああ、持ってる。うん、日本でも使ってない。あ、そっか。ジェミー、シーウィンクワンスロー、タイロール。うん、ジンジャリエット。
シアの料理インドネシアの料理は例えばビックリああこれ福山のパン福山のパン福山のパンへえ有名な美味しいパンこれスーパーであまり売ってないやつってことですか安いんですね自販機え安くない安いだっていつも普通130円とか160円とか普通のいや多分学校だからね、まあまあね学校のためにだから、ね、多分でも先生がよく買ってるかも先生の方がいっぱい買ってるビールがないどこは何ですか保健室保健室こんにちはこんにちはホスピタルこれおおあだあだ2階2階さっきエレベーター見たんですけどそれはみんな使ってるエレベーターはあの怪我したの人だけだ、はい、静かですねなんかみんなどこにいるんですか今の授業中だからああ入ってる勉強してるこんにちはこんにちはこんにちは取っても大丈夫ですかね生徒がいるのかなあこれ携帯あかんですね。あかんですね。そうですね。携帯あかんよ。でもこういうところで座っておしゃべりをしたり、あのなんだろう市の図書館とか公共のオフィシャルな図書館だと静かにしてねって感じなんですけど、ここはもうおしゃべり自由で、まあ規制を上げたりするとちょっとねねってなるけどね、うるさいとか言うけどそれ以外は普通に楽しく。話をしてもらったり先生に言えない悩みを聞いてくれるあ結構ね恋愛からその他家族関係まで あの、ね、話を聞かせてくれますねみんなねでみんな携帯どこに置くの でも持っていくよねカバンの中あみんな持ってるってこと、うん、学校では使わないそれみんな守るのおねむうんうんすごいこれあれですか Wi-Fi がみんなつなげてるんですかこういうじゃあネットフリーなので一冊だけなんですけど旅をするときに使う言葉とかで、あの奥さん日本人だからああなるほどそうだからもしねあなたたち興味があったと思うのでねそうでこのガップって何語だけ勉強するの英語だけ？だけ？インドネシア語。インドネシア語。あ、一個しかないね。ないですよ。増やさんといけませんね。見てこれ。どういうところにこいつ？見てこれ。まあ、ダメって言う。え、これはオッケー？ダメ。あ、これが。そうそう。大丈夫って書いてある。これはあのダメよみたいな。でも私よく見たらみんなここまで駅とか。駅は学校に出たからアウトオブスクール。アウトオブスクールは OK。OK じゃないけど、もうあのマナーとして、まあ、守ってほしいなって。先生は一年生の先生だけ。いや この学校は中学校1年生から高校3年生まで6年間の学校で、はい、僕は高校3年生の地理を教えてます今日授業を一緒にしたかったのでまた今度来ます写真もたくさん用意したのに論文堂の写真残念だ Lain yang kemas. Ini apa namanya setelah kita makan-makan tadi harus ada beres-beres nih. Kayak gini nih model beres-beres tuh. Harus dikembalikan seperti semula. Ya oke, terima kasih buat semuanya. Ini open and closing video. Terima kasih. Terima kasih. そうですね、あのカメラどこ太陽が。ぜひまたあの来年もしこんなこととかもうちょっと大きなイベントがあればぜひ来てください。
まだ明日。まだ明日。また来週来てください。そうですね、あの本当にみんなありがとうございます。ありがとうございます。これから友達になりましょう。YouTube にね、ちゃんと見てください。はい。OK。じゃあ、やりました。Itu tadi salam perpisahan dari Amaneo. Ya, kita pulang dulu ya. Nanti kita kesini lagi. Arigatou gozaimasu. Bye bye. Kai san. Tia to ga tsukutta keiki nano de. Ara. Chotto motte kaite masu. Neo Japan san. Neo Japan san. Tomato keiki. Arigatou gozaimasu. Itadakimasu. Omise de utteru Tia to ga tsukutta keiki desu. Oo. ありがとうございます。皆さん、あのこの学校旅行、なんか海外旅行あればインドネシアに来てください。おすすめ。ロンボクロンボクはい、ロンボク